はい、どうも、影猫です。今日は、そうですね、質問返しの雑談ライブと称してね、いろいろ質問箱の方に押し寄せられた質問をね、約1年前からね、完全に通知を切ってしまいまして、放置してたわけなんですが、放置してしまったのがちょっと正しいんかな。なのでそちらの方をですね、今日は返していこうかなと思います。こんな感じでゆったりまったりとね、やっていこうと思いますので、よろしければご視聴ください。はい、ということで早速一つ目ね、行っていこうかなと思います。一つ目ですね。約1年前、1月24日ですね。だいぶ放置してしまって本当に申し訳ないです。はい、ということで、尊敬しているアーティストさんっていますということなんですが、そうですね、僕、基本的にテレビとか、あんまり見ない人なので、アーティストさんとは一概に言われましても、水木奈々さんぐらいですかね。スーって答え出てくるのが、やっぱり声優さんでありながら歌手もやってらっしゃる、いろんなことをね、してらっしゃる方なのでね、やっぱり同時にいろんなことできるのっていうのは尊敬しますね。はい、ということで早速次の質問へ行こうと思います。次が3月ですね。だいぶ飛びましたが、ジブリのヒロインで一番好きなのは誰かということですね。ジブリのヒロインですか。ジブリね、意外と見たりはしますけど、誰がいいんだろうね。やっぱり、もののけ姫のあの子かね。名前が出てこない、こういう時に限って。名前なんだっけな。リンじゃなくて、待って、ガチで忘れてしまった。なんだもののけ姫の主人公だね。主人公は男の子か。ものの子じゃねえ。もものけじゃねえ。焦ってるな。もののけ姫の、お嬢さんだね。名前なんだっけ。ヒロインさん。名前なんて言うんだっけな。サンだっけ。あ、そうだ、サンだ。あ、よかった。そう、スラッシュさん、いらっしゃい。そう、ありがとうございます。サンでした。はい。自分個人的にはね、この子が好きなんじゃないかなと思いますね。もののけ姫っていう作品自体が好きなんで、堂々とね、狼に育てられて、野生感溢れて、しかも可愛らしい。やっぱいいですね。すずさんもいらっしゃい。皆さんこんばんは。ということでね、質問等などがよろしければ、随時お答えしていきます。あとはですね、その質問箱というものがございまして、そちらの方にですね、押し寄せられた質問を返していくコーナーとなっております。挨拶より先に答えてしまったら全然構いません。むしろ、いっぱいコメントしちゃってください。はい、早速次ですね、3つ目いきたいと思います。元気が出る言葉をくださいますか。これはもはや質問ではなくお願いですね。僕はそうですね、ボキャブラリーというのがそこまであるわけではございませんが、こういうね、軽率な、行動、言動で言うのも悪いなと思いまして、ちょっと考えさせていただいてもよろしいですかね。というのも、ですね、自分も結構こういう言葉にね、励まされたりすることも多いので、どうしましょうか。元気の出る言葉。単純に応援してますとか頑張ってますが僕的には好きなんかな。そういう言葉はね、たまに不意に言っていただけたら僕は結構頑張ってしまいますね。元気も出ますし、
これからよろしくお願いしますとかもね、よく言われたりしますが、やっぱり元気出ますね。で、そこをね、口頭で話している時に限ってやってしまうのが、やっぱり返答のし忘れなんだよね。アプリで返答することができますが、まあ、Twitter の方にね、多分全部答えが載ってしまうので、まあ、Twitter の方に載ってしまう言葉、まあ答えとしましてはちょっと簡潔にね、やっていきたいと思いますので、まず一つ目の質問が、尊敬してるアーティストさんはいますかという質問でしたね。まあ、僕が答えたのが、まあ、水木奈々さんでしたね。水木奈々さん。やっぱり声優もね、やってらっしゃいますし、歌手もやってらっしゃる。まあ、ただただね、尊敬ですよ。いろんなことを同時にできるっていうことが、僕にはできないので、尊敬してるアーティストさんですね。あ、間違えた。消しちゃった。次が、ロードが遅いぞ。次が、これ違う。約1時間前に新しい質問が来たね。ちょっとそこまで返せるかどうかは分かりませんが、まあ、適度にやっていきます。そうですね、ジブリのヒロイン、一番で好きなのは誰か。まあ、先ほども答えましたように、3ですね。もののけ姫のヒロインである3。あ、間違えた。カタカナで3。次が、何でしたっけ？そこ、もう記憶がね、飛んでしまう。これいい加減にどうにかしないといけないんだけども、どこだ質問箱はちゃんと答えてくれない。質問箱に答えるのは自分だけども、元気が出る言葉をくださいますか？ぜひとも頑張ってください。何に対する言葉なのかわかりませんが、あ、いいこと思いついた。とある曲にもありますように、上を向いて歩こうですね。上を向いて歩こう。やっぱり下にうつむいてしまいますとね、涙もこぼれてしまいます。なので、涙こぼれないように泣いてるかどうかは知りません。ですが、泣いても大丈夫なように上を向いて歩こうという意味を込めて、上を向いて歩こうですね。反応が遅い。携帯もそろそろ替え時かな。それだけで替え時っていうのも悪いかもしれないが、次が見れない。自分の質問箱なのに、続きが見れないとはどういうことだ？ちょっと待って。どこだーん？あ、出た。ロードしてたんだ。全然気づかない。一番、ドラえもんの秘密道具で一つ手に入るとしたら何がいいか。何がいいんでしょうね。フレンさんもいらっしゃい。俺だよって。あれ？一人称俺でしたっけ君。質問に戻りますと、ドラえもんの秘密道具が一つ手に入るとしたら何が欲しい？個人的にはドラえもんの秘密道具そこまで詳しくはないんですが、個人的にあって欲しいものが時間を止める、時間操作系のものが欲しいですね。まあ、止めれたらいろんなことできますからね。通勤、通学、特に学生さんは欲しいんじゃないかな。放課後の時間、一日、もっと時間が欲しいって考えたことはないですか？僕は毎日思ってます。自分の時間だけが欲しい。自分だけが自由にできる時間。というものが欲しいです。ですがありませんので、やっぱり似たようなものでね、移動系を便利にできるどこでもドアかな。やっぱりもしもボックスかな。いろいろと楽しそう。もしもボックスと答えまし
て、次の質問へ行きたいが、いけるかな。いやだから反応してよ。こうやって戻ったらいいか。もう一個。消えた。未だにこの質問箱のね、機能をうまいこと使えてない。うん。こっちに移動して、あった。はい、次。友達になりたくないタイプってある？友達になりたくないタイプ。基本的にね、オープンな感じを出してるつもりですが、やっぱりね、どうしても相性が合わないっていうのは誰しもありますよね。まあ自分も結構あるんですよ。まあよく言われてるパリピの方ですね。方々はね、やっぱりどうしてもなんか相入れないものがありまして、どうしてなんでしょうね、僕も。よくわからないんですが、やっぱりノリについていけないのかもしれないです。うん。なので、まあ、友達になりたくない。うん。友達と言いますかね、ちょっと関係は持ちたくない方々ですね。よく不良って呼ばれてる方とかもそうですね。性格がね、ちょっと難ある人たち。基本的に僕からはお願い下げです。ごめんなさい。先に謝っておきます。非じゃない。ただね、あの人たちはね、すごいのが、どこもかしこもね、ウェイウェイやってるからすごいよね。そこだけはちょっと尊敬してしまうな。はい、早速次。行きたかったがまだ画面が出ていない。はい、次の質問。ドラえもんの道具でこれいらなくねってものはいらないもの。いらないもの。いらないもの。ビッグライト？小さくすることはあっても逆に大きくすることはないんじゃないかな。大きくして便利なもの。楽になるものってある？パッと考えて何も見当たらないね。ビッグライト。ライト兄弟。ライト兄弟そこまで知らないんだよね。なんか蒸気機関のなんかをやった人たちだっけ？なんか自転車をこいだとかなんとかしか覚えていない。それもうろ覚えだけど。さてと、次は、次の質問。はい、出ました。ゲームソフト買うとき、おーい、勝手に戻らないで。どこ行った俺の質問箱。ほんと消えるな、これ。ちょっと待って、一回消そう。で、再起動かけまーす。なんかね、たまに言うこと聞いてくれない時がある。なぜだろうか。質問箱に嫌われてしまいましたわ。ライト兄弟飛行機だったんだ。なんかね、歴史にも全然詳しくないからね、そういうのほんと助かる。ありがとう。次は、好きなお笑い芸人とかいます？先に答えておきます。テレビとか一切見ないので、名前もご存知ありません。ということで、誰もいないという状態です。まあ、勧められてもね、テレビを見れない環境にありますので、そこら辺はご了承ください。はい。約ね、5年間ぐらいテレビをね、まともに見ていないので、まあ、今もね、記録更新中なんですよね。まあ別にテレビを見たいと思ったこともないんだけど、じゃない、なんかいらないよ。はい。まあ自分がね、なんて答えたのかを見たい方は Twitter の方までお越しいただければいいかなと思います。
今自分の画面がね、どうなってるかちょっとよくわからないんですが、まあ多分ね、見に来てくれてる方は、Twitter 知ってるんじゃないかなと思いますので、そこら辺はお任せいたします。いや、だからほんとさ、アプリ、言うことを聞いてほしいんだな。はい、次の質問。初恋は何歳でしたかと。初恋ですね。皆さんやっぱりそういうこと気にしてしまうんですかね。まあまあまあ、話題になりやすい事柄ですね、恋愛もんは。と言いますか、僕が何歳の時だったかは覚えていません。うん。小1なのか小2なのかも定かではございませんし、逆にそんな若い年で初恋と呼べるものなのかもわからないんですよね。ライクなのかラブなのか、その違いがよくわからなかった時代ですので、今考えてしまえば、やっぱり小4の頃の方だったんではないかなと思われますね。なんか喋り方がちょっと変になってきたな。今日はとにかくね、喋りまくるっていうのをね、目的で僕はやっているので、はい。初恋は何歳ですか？小4って何歳7歳で入って、小2が8、小3が9、10、10歳だね。10歳か。若いなぁ。約10年前だよ。すっごいなぁ。もう10年経ってるんだ。10歳の時でしたと。年。はい、次の質問へ行きたいと思います。はい、言ってくれたね。ちゃんと言うこと聞いてくれた。はい、次は、なんか作業してる時に音楽流す？ですね、音楽を流す時もあれば、ずっと YouTube で動画ばっかり見てることも多いかな。なんか絵を描いてる時とかは、体を動かしてる時はね、よく音曲と言いますか、その BGM 的に、まあいろんなね、なんていうんですかね、メドレー的なものばっかり流してます。ボカロとかね。作業中はね、なんだろう、基本的に動画ばっかり見てるね、最近は。手を動かす作業。手を動かす作業ですね。詐欺じゃない。作業。作業はまあよくボカロ曲とかですからね、聴いてるのが。ボカロを聴いてまーす。待って。5時がひどい。はい。ボカロ曲を聴いてますと。そしてですね、次の質問が、なんだ？反応に困るね。この間をどうやって繋げようか結構考えてしまう。1万円で買えるもので欲しいものは？ 1 万円で買える欲しいもの。まあ今現に欲しいものがですね、動画のね、編集ソフトが、無料で使ってるものを、iMovie っていうのはね、無料で使っているんですが、もともとね、iMac で入ってるものですね、を使っていますが、フィモーラ9をね、ちょっと最近欲しいなーって思ってしまいましたね。ですので答えとしまして、フィモーラ9ですね。フィモーラ9。はい。まあ、これをね、答えて分かる人には分かる。分からない人にはぜひとも調べてほしいです。結構使い勝手のいい、編集ソフトですね。まあ、お金払ってるだけはあるって感じですね。まあ、以前にプレミアとかもね、使ったことはありますが、やっぱり、まあ、使い慣れたものでいいんじゃないかなっていう感じですね。その編集ソフトとかは。はい、早速次の質問へ行きたいと思います。20ページもあるんだよね、これ。答えれるかな？どんな顔がお好き？顔か。顔どっちの方？ 3 次元？ 2 次元？
どっちちょっと変わってくるんだけど、そこら辺は。具体的な、あれが欲しいんだが、難しいな。やっぱりね、リアルとかの話になってくるとね、ちょっと幼い感じがする方がいいかもね。幼っぽい感じ。さすがに子供はちょっと無理だけど、まあ20代入るちょっと手前くらいの感じがいいんじゃないかなと僕は思いますね。まあ、ちょうど同年代だしね。同年代というわけでもないけど、まあ童顔って感じかね。簡単に言うと、結構ね、まあ、ざっくりとした感じで答えていきます。他にもね、なんか聞きたいよってことがあれば質問箱じゃなしに、直接ね、コメントしていただければ、すぐ答えいたします。まあ、ただしね、質問箱、Twitter の方に履歴とかそういうのは残らないので、そこだけはご注意ください。はい、そして早速次。相手に、これだっけ違うな。こちら、質問箱に来る面白い質問って全体の何割くらいでそうですかと。全体の何割何割計算できない人にそれ聞いてしまう。まあ、1割くらいもないんかな、自分のところは。そんなね、まあ全部見たわけじゃないので何とも言えないですが、今のところはね、まあ1割もないぐらいですね。1割もない感じです。はい。まあよかったらね、ぜひ面白い質問などいろいろ送ってきてください。ちょっと答えづらい質問はね、省いておきますが、まあ基本的には全部答えるといった感じでやっていきたいと思います。で、これ使い方ちょっと分かってきたぞ。一回別の項目に行ったらすぐ反応してくれる。はい、ということで次の質問は、日本に住んでてよかったなぁと思う瞬間は、瞬間か。瞬間は、瞬間。日本に住んでてよかったことならいくらでもあるが、瞬間か。考えたこともなかったな。日本に住んでてよかったなぁと思う瞬間。やっぱ外に出てる時かね。外に出てる時。やっぱり何よりもね、安全なんですよ、日本は。はい、流れ弾もなければ、暴走車両も何もない。平気で夜中も歩ける。やっぱこういう時なんじゃないかなと僕は思います。はい、早速次の質問へ行きたいぞ。次は、魅力を感じる仕草ってどんなの？魅力を感じる仕草。魅力ね。やっぱそれ人によってね、変わってくると思いますよ。仕草で魅力を感じるというよりも、その人がこの仕草をするからこそ魅力を感じるのであって、ちょっと難しい質問だね、これは。まあ、端的に言ってしまえばね、女性がね、髪を耳にかけるときとか、やっぱり有名なんじゃないでしょうか。あれを何という文なかは僕はわかりません。まあ、調べようと思ったこともないのでね。耳に髪を乗せるときの仕草ですね。言ってるそばからなんか質問飛んできたんだが、まあ、後で見ます。そう、流れ弾がね、結構飛んでたんだよ、あっちでは。なのでね、外歩くときあんまり、基本的に外歩かせてくれなかったんだよね、親が。次の質問へ行きたいと思いますが、その前に、さすがにね、ちょっと30分ぐらいずっと喋りっぱなしで、
普段喋らない人が喋りっぱなしになるとどうかと言いますと、喉が痛くなります。ということで、早速何かを飲ませてください。だらん。アップルスパークリング。美味しいよね。はい。ということで次の質問は、腕時計って邪魔じゃない？腕時計ね。大きいものは確かに邪魔だね。平べったくてそんなに大きくなくてちっちゃいものは僕は好きなんだけど、ちょっと大きいものは邪魔に感じてしまいますね。大きいものはちょっと邪魔かな。自分もね、なんかちょっと分厚めで細いものは持っているんだけど、分厚めで細いってどういうことで言う、どうやって表したらいいんだろうか。なんだろうね、カプセルみたいな感じのものを手につける感じかな。まあ、それで脈拍測ったりとかね、万歩計か。が入ってたりとね、いろいろ便利なものなんですが、まあちょっとね、最近はつけてません。ちょっと邪魔かなと思って、しばらく飾ってあります。なのでね、まあ、腕時計が欲しい方は、ぜひともね、邪魔にならないような薄型のちっちゃめのものをね、買うといいかもしれません。まあ自分そこまでね、腕時計に詳しいわけではございませんが、自分の感想です。はい、次の質問は、もしも魔法省に入ったら、どこの部署に入りたいですか？一番、プーさんの、地盤が見えない腕時計が見づらくてその見づらさが邪魔。そういうことも確かにあるね。でもなんとなく、そっか、難しいんか。自分が持ってる時計ってね、基本デジタルなんだよね。で、先ほどの質問なんですが、もしも魔法省に入ったらどこの部署に入りたいですかという質問でしたね。魔法省と言いますのは、やっぱり、某有名な魔法学校のことなんでしょうね。どこだろう？考えたこともなかったな。結構ね、なんか人をね、邪魔するような魔法が僕好きなんで、まあ、ポケモンカードでもね、悪タイプをばっかり使ってる人なのでね、何があるかな、魔法省。ちょっと調べさせていただきますね。間違えた。部署何があるかな、それを見てちょっと答えていこうかな。魔法大臣室、魔法、ホーム、読めない。じゃあ、魔法法執行部、魔法自己参事部、魔法生物規制管理部、国際魔法協力部、魔法運輸部、魔法ゲームスポーツ部、アトリエ部、なんだこれは。神秘部、法廷。いろいろあるんだな。これだったら魔法生物規制管理部かな。なんかそういうのね、結構興味あるんだよね、生物の内臓とかね。なんかみんなはグロい言うけど、まあ確かにグロいことではありますよ。けどその仕組みを知ることによってね、自分に代用できるかどうかを考えてしまう。やっぱりこういうことになるとね、ちょっと早口になってしまう自分が
まあ目立ってしまうので、ちょっと抑えさせていただきますので、はい、生物規制だっけなんだっけ早速忘れてる。魔法生物規制管理部だね。ああ、消しちゃった。魔法生物規制管理部、リン部じゃねえ。規制の、それじゃねえ。なんで変えるんだ規制、こっち。規制管理部と。次の質問はなんじゃろか。あ、だから勝手に動かないで。ああ。はい。どれだワールド42っていうアプリゲームがめちゃくちゃ綺麗なんです。実況してくれませんかという、質問じゃないね、これ。まあ、質問じゃなくてもいいんですが、これ答えたような気もするんだけどな。おかしいな。まあいいや。ですね、基本的に僕はアプリゲームを一切しません。なぜかと言いますと、続かないっていうのもありますし、単純に僕が携帯でゲームをすることがあんまり好きじゃないんですよね。まあ実況もできないっていうか、録画もあんまりできないので、基本的にはしません。なので、これはごめんなさいですね。ごめんなさい。アプリゲーはしません。アプリゲームはしません。これは本当に申し訳ないです。僕の環境を呪ってください。ということで、次の質問へ行きたいと思います。今だから言える黒歴史を聞かせてと。黒歴史か。今だから言える黒歴史。高1の時に女装したことぐらいじゃない？まあ知ってる人は知ってるんだけどね。高1の時にね、クラスの宣伝ということでね、いろいろ回されて、まあその時にセーラー服をね、着せられたというのが正しいんでしょうね。セーラー服を着せられてまあいろいろ行ってこいっていうのがね、ありまして、まあその時じゃないかな。高1にセーラー服を着ましたと。まあ着たことぐらいだね。はい、早速次の質問へ行きたいと思います。次の質問。誘惑に打ち勝つ方法とは？誘惑に打ち勝つ方法。基本的に僕、全部負けてるんで、打ち勝つ方法をむしろ教えてください。これを質問の答えにはなっていないですが、むしろ教えてくださいね、これは。まあ、ゲームやら趣味やらにはね、めっぽう弱い僕なので、誘惑に打ち勝つ方法を誰か教えてはいただけないでしょうか。ということで、次の質問へ行きたいと思います。いくつまで年上なら恋愛対象？恋愛対象。基本的には年上はあんまり考えたことはない。というか考えたくはないかな。やっぱり1歳ぐらいが限界かな。1、2歳ぐらいかな。やっぱそれぐらいかな。基本的に自分より年上な人にはあんまり好かない人なんですよ、自分。
なぜかはわかりませんが、どうもうまくいかないらしい。てか、なんだろう、話し始めたらすっごい熱くなってきた。うわ、暑い。いや、最近ね、雨も降りましたし、そのせいで、まあ気温がだいぶ下がったこともありましてね、ちょっと前に、1年前じゃないか、2年前ぐらいに買った、完全冬の、着る毛布ですね。今着てるんだけど、やっぱり暑いね。喋り出すと暑い。暑かったー。だいぶ涼しい。次の質問へ行きたいと思います。心から尊敬できる人を教えてください。さっきも似たようなもん答えましたけどね。心から尊敬できる人を答えてください。まあ、やっぱり親なんじゃないですかね。まあ、いろいろ苦労もあって育ててくれてますのでね。そこは本当に尊敬できるところだとは思いますね。なので質問の答えとしては、尊敬できる人は、両親です。表紙になっちゃった。両親です。はい。回答。そしてね、次の質問をいきたいと思います。残り18ページ。どれぐらいかかるんだろうか。一つだけ日本の観光名所をおすすめするとしたらどこですかと。一つだけ日本の観光名所。観光名所。はあ。観光名所か。行ったことがないから勧めできないんだよね。まあ、観光名所ではないですが、自分がよく行くのはユニバぐらいじゃないかな。まあ、海外からもね、やっぱり人気なんで、観光名所ではないですが、これはごめんなさい。行ったことがありませんので、これぐらいしか答えられません。観光名所ではございませんが、そうなっちゃったよ。ここで USJ という人とね、ユニバという人とね、変わってくるんだよね。自分言うときは、やっぱりユニバって言ってしまいますね。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンという風に、ちょっと略してしまいます。待って、動かないで。はい、オッケー。で、次の質問は、なんじゃろうか。神奈川県といえば何が一番に思い浮かびますかと。神奈川県。神奈川。ダメだ、何にも思い浮かんでこない。神奈川って何があるの？うどんは石川県だっけ？あれ、神奈川って何があるの？神奈川って、やっぱり地理も弱い僕でした。何があるの？神奈川県は東京の真南に位置し、太平洋に面しています。県庁所在地は県内東部にある横浜市で、横浜か。市内には屋台やレストランが連なる大きな中華街、伝統的な造園術が凝縮された三景園屋上庭園のある超高層のランドマークタワーがあります。へー。じゃあ、オーサン
第3、どっちだ？岐阜と大橋ふ頭には第3橋かな。第3橋ふ頭には水辺の遊歩道が整備されていて、ショップが立ち並びます。県内北東部には川崎大師で知られる川崎市があります。へえ。神奈川は横浜です。イーグルさんいらっしゃい、初見です。はい、今日はですね、質問開始の雑談ライブをね、しております。何かね、質問などがございましたら、コメントの方にやっていただければすぐお答えいたします。神奈川ね、っていうか基本的に僕地理は全く知識がございません。一気に言われてもね覚えらんないので、こういう機会にちょっとずつね調べて自分で覚えれていったらいいかなと思っております。なのでむしろどんどん質問をください。はい、神奈川県にといえば何が一番に思い浮かびますかという質問でした。はい。答えとしましては、横浜ときたら横浜ラーメン？横浜ラーメンってあるっけ？なんかそういうフレーズが頭に浮かんできたので、もうそれ答えします。横浜ラーメンと。ジラクさん、いらっしゃい。ちょっくら見に来た。このお時間は暇なもんで。確かになんか暇そう言ってましたね。あとチャンネルのあれおめでとうございます。はい、ということで今日は質問返しの雑談ライブをしております。何度も言うて失礼ですが、はい。次の質問へ行きたいと思います。どっか変なもん触っちゃった。なんだこれ。さっきの画面に戻りたいんだが、どうやって戻るんだ？また変なとこ飛んじゃった。ちょっと勘弁してくれ。はい。やっと戻ってきた。次の質問は、好きな恐竜は何ですかと。大して変化ないけどね。いやいいんじゃないですかね。初見さんいらっしゃい。ごめんなさい、ちょっと読めない。失礼しました。先ほどの好きな恐竜は何ですかという質問ですが、好きな恐竜、アークに出てくる恐竜ぐらいしか知らないんですが、めっちゃ悩む。ティラノとかはね、言われずとも知れてるもんなんで、パラサウルロフスぐらいかな。個人的にはね、結構好きなんだよね。アヒルみたいな口のくせに意外と力持ちで速いし、水中も結構速いので、お気に入りかな。恐竜の中ではね、恐竜に分類するものの中では、やっぱパラサウルロフスが僕は個人的にお気に入りかな。それ以外ももちろんありますよ。恐竜ではない部類のものの中にはいっぱいいますよ。トビネズミとかね。あとはカワウソとか。めっちゃくちゃ可愛いんですよ、あいつら。でも、恐竜って聞かれてるんで、恐竜の名前で答えたいと思います。パラサウロロフスと。毎回これ言うたんびに噛みそうになりますが、パラサウルロフス。よし、噛んでないね。噛んでいたとしても、気づかないで。はい、次の質問は、何でも安請け合いしてしまうと便利や見たく扱われませんかという質問ですね。はい、やっぱりそういうことになってしまうんですね。何でもね、安請けをしてしまうとね、頼まれたら断れない人っているじゃないですか。ちゃんと理由を考えてね、それをちゃんと自分が受けてもいいのか、自分でできるのかということを考えてからね、言わないと、後々自分の首を絞める羽目になってしまいます。なので便利や見たく扱われませんかという質問ですが、やっぱりそうなので、自分で考えてから答えるようにしましょう。自分で考
がえるようにしてから答えた方がいいと思いますよと。あ、もういいになっちゃった。はい。次の質問へ行きたいと思います。ストレスが溜まった時はどうやって解消していますかと。そうですね。ストレスが溜まった時、僕はどうやって解消してるんでしょうかね。自分でもよくわからない。マイクラかアークか、なんか建築ができるゲームで基本的に建築をしていますね。なんかぼーっとしてると基本的に忘れてしまいます。なので、建築になっちゃった。建築できる、ゲームで、没頭してます。はい、早速次の質問へ行きたいと思います。次の質問は何でしょう？いいことないかな？あるかな？ないかな？これ質問じゃないよね。これ誰だろう送ってきたのは。いいことないかな？あるかな？ないかな？まあ、言えるのはただ一つ。前向きに頑張りましょう。いずれあると思います。あずれになっちゃったよ。あずれってなんだ？こういう時ね、自分の携帯の画面出せたらよかったんですが、ちょっと僕にはそういう環境がないので申し訳ないです。はい。次の質問。思い入れのある曲ってありますかと。思い入れのある曲。思い入れのある曲。思い入れね。やっぱり一曲あるね。これも、ボカロなんですけどね。天の弱という曲ですね。はい、この曲はですね、言ってることと、言ってることとは反面、裏腹にね、思ってることが違うので、それを知ってしまうと、ちょっと、泣きそうになってしまうくらい感動してしまうんですよね、僕は。なので、この曲はもう大好きなんですよね。なので、思い入れのある曲って聞かれたら、もう迷わず、天の弱と答えてしまいますね。はい、早速次の質問。休みの日はよく何をしていますかと。何してるんでしょうね。基本的にゲーム以外何をしてるんでしょうかね、僕は。ゴームってなんだ？ゲームだ。ゲーム以外は寝てるかな？以外は、寝てますね。ゲームしてる時以外は寝てるね。そうですね、ジラクさん、天の弱、あれ、いい曲ですよね。あれの、なんだっけ、アンサーの方もね、僕大好きなんですよ。その、天の弱でこういう風に言ってるけど、もう、片方はね、それに対していろんな答えを言ってくれるのでね、しかもそこに、その曲、アンサーの時の BGM がね、オルゴールなんですよ。それもまた泣ける。泣けて泣けてね、ちょっと落ち込んでる時は逆に聞いてしまいますね。聞くことやっぱりなんでしょうね、すっきりします。次の質問。これは、
なんだろうどうして私のこと傷つけるのっていう質問なんですが、どなたなんでしょうか。僕には、記憶にはございませんし、まあ、もし傷つけてるのであれば、僕から言えることは一つです。ごめんなさいと。どなたかを存じ上げませんが、まあ、傷ついているのであれば、ごめんなさいと謝ることしかできません。はい。次。女子力とは何ですか？女子力。女子力。何でしょうか？何でしょうかね？女子、女子だって。女子力高いとかよく言われてるけど、なんですかね、家事とかできることぐらいじゃないかな。家事とか清潔感。結局は清潔感かな。まあ、結構ね、簡単に言ってしまっていますので、あまり深く考えずにね、ポンポンと答えてます。次の質問は、なんだ？静岡県といえば何が一番に思い浮かびますかと、緑茶です。静岡県ね、もともと住んでたんで、これはもう、スッて出てきますね。緑茶。抹茶は京都なんでね、緑茶っていう答えが出てきてしまいます。うん。静岡県の緑茶って意外と美味しいんだよね。最初全く飲めなかったんだけど。どうなのかな？自分からしたらね、女子力清潔感なんじゃないかな。だってほら、女子力のある女の子ってハンカチ、ティッシュとかなんかそういういろいろもろもろスッて出せたりするじゃないですか。そういうこと全部ひっくるめての清潔感かなと僕は思います。まあ家で家事できるのも、家事をね、する人って、清潔感がない人って、あんまりできないんじゃないかなと僕は思うんですよ。料理とかも、掃除とかもね。だから結局清潔感なんじゃないかなと僕は思います。次の質問は足のサイズを答えてください。答えて何になるのこれは逆にその人は僕の足のサイズを知ってどうする気なのか。まあいいでしょう。26.5です。最近25.5って言われたこともあるが、あれは革靴のサイズなので、6.5と。まあ今履いてる靴もね、全部26.5にしてあります。それでぴったりよりかはちょっとだけね、余裕がある感じなのでね、お気に入りです。このサイズが。で、次の質問は、最近エモいことあった？エモいこと。エモい。なんだろうね。最近の若者言葉を僕全くもっての、あれ、わかんないんだよね。エモいことって何？エモーション、エモーショナリティから来てる言葉なのかな？これはちょっと調べさせてください。エモいとは何ぞや。エモいとは、感情が高まって強く訴えかける心の動きを表す形容詞で、英語のエモーションが形容詞化したものです。一般に使われ始めたのはごく最近ですが、音楽シーンでは以前から使われていました。音楽シーンにおけるエモとはパンクロックの一種であるエモーショナルハードコアの略称。へー、哀愁漂うってこと。へー、哀愁漂う。難しい言葉だな。簡単に言うとなんだ
結局はなんとなく寂しい気持ちは悲しい気持ちを表す。へえ、簡単に言うと尊い。尊いなのか哀愁漂うと尊いは、イコールにつなげていいのかな。なんかあるかな。何アニメとかを見て感動するんじゃダメそれでいいなら、ぴったりなものが1個あるんだけど。まあ、詳しく考えてもわかんないので、そういうことで、家にしておきましょう。なので、まあ、僕のヒーローアカデミアの公開されたね、最新の映画のデク君と爆豪がね、あんなことをしたシーンのことだね。僕は詳しく説明ができない。ネタバレになってしまうので、これ以上は言えないですが、あれのことですね。映画館にもかかわらず思い切り泣いてしまいました。映画よじゃねえ、映画のだ。ヒロアカの映画のワンシーンです。はい、早速次の質問へ行きたいと思います。次は、ミステリーの舞台に出るとしたらどんな役を演じたいですか？どんな役がいいですか？なんだろうね、やりたいって聞かれたら、別に何でもいいって答えてしまうのが僕なんで、逆にみんなは何がいいんですかね？ミステリーとかそんな見ないんだよな。コナンくらい？あれはミステリーに入るのか？完全に、死神になってるんだけど。じゃあ、主人公の補佐役ということで、あんまりね、やられる役。俺殺されんの？殺された。風蓮に殺された。よかろう。では、未練たらたらにその人を末代まで呪ってやろう。殺されて、呪いを決意する役。変な役だな。逆にこんなミステリー舞台あるか？逆に見てみたいけど。まあいい。次は行こう。アウトドアは好きですか？この好きは別にやってるかどうかは気にしなくていいよね。個人的には僕キャンプが好きです。キャンプというかサバイバルが好きなんで、まあ好きに入るんじゃないかな。好きですと。まあ、早くキャンプしたいんだけどね、お金がないからあんまり行けてないのが事実。てか、サバゲーに行きたい。完全に違うもんだけど。はい、次の質問。ハンカチって常に持っていますかと。カバンには入れてるね。ポケットにはあまり物入れないので、カバンに全部入れてしまっています。カバンに詰め込んでます。
1枚しか入ってないんだけどね。次の質問です。まだ画面ついてなかった。次は、自分だって、自分の恋人がこれだけは他の人に負けないって思うところはある？自分の恋人がこれだけは他の人には負けないということは、他の人より、優れているということなんですね。根気強さかな。待って、根気の根気が違う。今気ってなんだよ。根気だよ。根拠じゃない。出てこん。これで根気強さ。次、変なとこ飛んじゃったよ、また。はい。ちょっと、元に戻ってよ。戻った。次は、一番印象に残っている旅行先はどこですかと。これ簡単だね。新潟だね。新潟ってなんだ新潟に、行ったことがあるんですよね。その学校の修学旅行の時で。新潟にスキーをしに行ったことですね。そうしたこと。やっぱり雪は綺麗でしたね。ここら辺で降る雪よりか全然。滑らかで、なんでしょうね。ふわふわしてる。語彙力の皆無。はい、次の質問。異性の友人と行きたいハンバーガー屋さんはどこ？ハンバーガー屋さん。しかも異性と行くんでしょ？あんま行かない。てか、行っても、マクド行って買って帰るぐらいなんだよな。マクドじゃない？でも、モスバーガーとか行ってみたいな。一回も行ったことないから、ぜひとも行ってみたい。ということで、答えはモスバーガーと。次、バターロール焼いて表面にバター塗る？塗ったことないです。美味しいのかな？今度やってみよう。塗ったことないけど、今度やってみる。今度やって。今度、と。ほい。で、次。次は何しようかな。今度いつ会えるかな？どなたかな？これは。名前教えて。じゃないと答えれるものも答えられないな。じゃあおふざけで答えようかな。今度いつ会えるの？かな？って聞かれたんで、いつなら会える？質問を質問で返していくスタイル。次。外交や安全保障に関するニュースが少なすぎる？どうなのかな？ニュースを見ないのでわかりません。見ないのでわかりません。
はい、次。男らしさって何ですかね？男らしさ。決断力、判断力とか？はーい。画像を拡大してどうする？消えた。もう、どこだ？あった。決断力とか、判断力。一緒じゃね？あ、違うか。判断力。あとはリーダーシップとかじゃないかな。よくわかりません。はい、思ったことをすんなりと答えているだけです。はい、次。通勤費をもらって、定期券買わず自転車で通勤したことある？距離的に無理なんで、ないです。的に無理です。何キロぐらいあるんだろう？ここから。50近くはあるんじゃないかな。50キロをね、毎朝行くのはしんどいです。なので、やったことがありません。次の質問へ行きたいと思います。次は、運動した日には肉を食べる？まあ、できれば食べたいね。運動したらね、エネルギーも、あとはね、筋肉をね、育てるということでね、ちゃんとタンパク質を取ってやらないといけないんですが、タンパク質だけではなく、他の栄養素もろもろ、何々酸、必須脂肪酸などいろいろありますが、やっぱりね、油分、まあ個人的に油分とかいらないんだけど、そういうのもね、ちゃんと取らないといけないので、まあ焼肉には行くようにはしてるかな。まあ運動って言ってもね、友達とテニスやるくらいなんだけど、まあ運動後には焼肉かな。うまいぞー。運動の後には焼肉と。はい、次の質問は1日2食 ?3 食？基本的には3食だけど2食の日もある。まあ起きた時間とかにもよるね。基本的には3食です。日によっては、ひなよってってなんだ？日によっては、2食の日もあります。はい。次は、なんだね。コンビニで原材料やカロリー気にするタイプですかと。カロリーは一切気にしませんが、原材料はちょっと見ないといけないです。なんて言ったってね、アレルギーが結構ひどいのでね。夜中に食べるのも数に入れて、そんなわけないでしょ。ちゃんとした朝ごはん、昼ごはん、晩ごはんっていう風にご飯がつくものだけしか数えておりません。間食は一切含めておりません。なのでね、さっきもアイスの写真をね、アップしたんですが、あれは含めておりません。ね、さっきの質問はなんだっけ？
コンビニで原材料やカロリー気にするタイプですかと。カロリーは一切気にしません。気にしたところでね、自分、むしろ他の人に太れ言われてるんで、まあ、結局太れないんだけどね。いくら食べても新陳代謝のせいで体重が変わらないんです。まあ、それはそれでいいんだけど、原材料はね、材料は、アレルギーの関係でね、見ないといけないんです。アレルギーの関係で、だいたい見てます。なんせね、甲殻類とかね、椎茸が食べれないんでね、そういうものがたまに入ってるんですよ。僕を殺そうとしてるんか知らないんですけど、たまにさりげなく入ってるんですよ。なので、買うものはね、ちゃんと見とかないといけないんで、原材料ちゃんと見てます。次の質問、犬が好きですか？猫が好きですか？名前にも書いてある通り、猫です。のこになっちゃった。はい、次の質問へ行きたいと思います。次は何でしょうか？友達には言えるけど家族には言えないことってどんなこと？どんなことなんでしょう？まあ基本的に家族とそんな話さないからね。好きなことについてかな。騒げとかはね、そういう表向きとかではないけど、誰にでも話せるようなことは話していますが、どんなアニメが好きだとか、そういうのは一切話してないことだね。やっぱ趣味かな。まあ一言で言うと、趣味はあんまり親には話しておりません。まあ聞こえても多分わかんないと思うんでね。適当に言っております。はい、次。すぐに Twitter 開く癖が治らないです。それはもう SNS 依存症だと思うのです。病院か誰かに助けてもらってください。僕もちなみに Twitter はすぐ開いてしまいます。なので誰か助けてください。いや、ほんとね、Twitter 閉じて他のことしようと思ったら、あれまた Twitter 開いて見てるっていうのがね、何回もあるんですよ。暇な時って。なんでそういうことが起きてしまうんでしょうね。はい、次。あれ、今答えたんだけどな。また、あれ答えてないことになってる？どっちだ？結果は？どっちだ？友達に言えることってなってるんで答えれてないのね。はい、了解。もう一回答えまーす。なんだっけ？あ、そうだ。これだね。Twitter のアプリ消せばいいよ。多分ね、消してインストールして Twitter のアプリ消したってつぶやくと思う。それか、パソコン2つあるからね、どっちかの方で多分またつぶやくと思う。携帯の Twitter 消したーとか言うてね。ほんと Twitter の、中毒性怖いよ。はい、次。最高に美味な食パンを焼く店ができたらその近所に引っ越したいですかと。ですね、食パン自体を別に食べないんで別にいいっすかね。パンも好きなんですけど、やっぱお米が好きなんで、なぜでしょうか。
別に引っ越したくはないがな。引っ越しはいいかな。うん。引っ越しはしないです。んで、他の質問も見てみましょう。あれ、ここじゃねえ。おーい。質問箱よ、俺の動作に反応してくれ。はい、次。男女内の友情ってあると思いますか？友情って男女関係あるの？むしろそこなんだが。むしろ男女ってことに関係はあるのかな？男女っていうか性別だね。うん。ないと思います。はい。男女だからといって友情が芽生えないということはないと思いますので、友情はあると思いますよ。頑張ってください。はい、次。身長を1センチ10万で買えます。何センチ買いますか？ 15 センチ。欲しい。15センチあったら、180か。いいね。180はいらんかな。10センチでいいや。75くらいでいい。いや、せめて5でいいかな。70ぐらい欲しいから、まあ5センチでいいや。いや、でも欲張ってしまうよな。まあ5センチでいいかな。あとは厚底ブーツでどうにかするわ。っていう考え。ひどいな、これ。ただし、自分の金では買わないね。うん。買わない。175になると180欲しくなるんやでって。180ね、逆に不便そう。羨ましいけど別に自分がなりたいとは思わない。でも、変な広告を触らすな、このアプリ。やめて。そういうの興味ないの。で、次。顔と金と性格、どれが一番大事ですかと。うーん。いや、ゲスな考え方でいいことね、やっぱ世の中は金なんですよ。でも自分は別にお金どうでもいいんで、性格かな。まあ、性格がね、みんな良かったら別に戦争も何も起こらんし、平和な世界でいれると思うので、やっぱ性格だね。性格が重要だね。うん。異性の友達いればあるよ。うん。あるよね。自分むしろね、同性の友達がそんないないんで、2人、3人ぐらいしかいないんでね。自分が友達と思っているのはね、どう思われてるのかは知らないですが、次行きたいと思います。あなたに何を質問したらいいのでしょうか？僕について知りたいことを質問すればいいんじゃないでしょうかね。シンプルイズベスト。はい。ちょっと飲んでいたい。また変なことなったん。
はい、次。カレーにナス入れる？なんでカレーにナス入れようと思うの？思わないよ。ナス好きじゃないし。ナスの天ぷらは好き。だけどそれ以外は食べれないです。ナスの天ぷら以外食べれません。食べないので、入れたことがありません。僕はね、入れたことはないよ。僕は。親には入れられたことは何回かありますが、自分では入れたことはないです。次は、どれ？久々に見たくなるアニメってあります？久々に見たくなるアニメ。いっぱいあるよ。あの花とか、ナルトとかね、ブリーチとか、いっぱいあるんだけど、いやでも、ちょくちょくね、自分がやってるのがね、ヒロアカの1期、2期、3期を結構何回も見直しちゃってるんだよね。好きすぎて漫画も全巻揃っちゃったし、ヒロアカかな。やっぱ世界観が好きなんだよね。王道だけどなんか好き。次。人に話すのと人の話を聞くのどっちが得意？どっちが得意なんでしょうね。中間だと思いますよ、自分。人の話を聞くことが多いかもしれないですが、まあ、実況を始めてね、こうやって配信し始めたことも含めると、人に話すこともね、まあ、半々ぐらいじゃないかな。まあ、どっちなんでしょうか。聞く方かな。はい、基本的に深くは追求せず、思ったことをポンと話します。話す、答える、答えます。はい、次。唐揚げにレモンってかける前に一言言ってほしいですか？別に思わないな。まあ、唐揚げにレモンかけても美味しいしね、普通に。一言別にいらないかな。出てきた瞬間、絶対1個目食べるから、その後味変されてても別になんとも思わないね。次の質問。地下鉄の相互乗り入れ多すぎない？知りません。地下鉄乗りませんの。僕は地下鉄には乗りません。地下鉄がもう嫌いなので乗りません。記号の方へ入っちゃった。嫌いなので乗りません。次の質問は何でしょうか？ようやく半分までいったぞ。猫の写真もっと見たいです。これ質問かな？どうしようか。週1で投稿しようかね。週1で、ツイッターに載せましょう。毎日撮ってもね、そのアングルがね、変わんないと思うんだよね、自分は。たまに撮ってやるのが可愛いと思うんですよ。なので、次行きたいと思います。
あなたの出身地はどこですか？その上も同じ質問があるね。出身はどちらですかと。まあ、2周年記念ライブの時も言いましたが、日本ではない外国です。まあ、答えは Twitter の方を見てください。ここではね、あえて言いません。その上の質問もね、同じ答えにしたいと思います。回答する。さて次の質問目いきましょう。足首回す体操の意味知ってる？足首を回す体操の意味？生物学的で言っていいんですかこれ。あれは、足の筋とか腱を伸ばすためにやってるのでありますが、運動する前に、特に走る時とかね、の前にやってしまうと逆に危険なので、やらないでください。はい。怪我をする確率がね、どんと上がります。なぜかと言いますと、その足首とかっていうのは、走るときに負担がね、かかってしまって、それが柔らかいと、よくぐねりやすいんですよ。安定せずに。なので、学校とかで、ね、そういう運動をやってくださいと言われますが、基本的にあれはダメなので、やってるように見せかけましょう。実体験とかではないんですが、まあ、やらない時の方がいい記録は出ます。なので、首を回す体操の意味。どうやって答えるんだろうか、これを簡潔に。皮肉っぽく言うなら怪我をするため。だね。さて次の質問は何でしょう？担当声優は好き、そのキャラ自体は嫌いというキャラクター。いないかなまあ、強いて言うならオール・フォー・ワンぐらいかなオール・フォー・ワンのね、声すっごい好きなんだけど、オール・フォー・ワンというキャラ自体あんまり好きじゃないそんな感じかな。それでいいんかな。相手のね、嫌がることをとにかくやりまくる人だからね。性格は好きじゃないね。ただやっぱりね、声は渋くて好きなんだよね。まあ、声真似はできないんだけど、すごい似てる方がね、最近知り合って、その人がその声やるとね、何にも反応できないんだよね。やっぱり好きなものを目の当たりにすると反応できないっていうのは、いさしか問題かなと思います。ということで次の質問。どうしてそんなに面白いの？知りません。面白いと思ったことはありません。まあ、ありがとうとだけ答えておきますか。
次の質問は何でしょうか？野菜だけでカレーを作り、最後にローストビーフを入れた。おかしい？いや、別にいいんじゃない？美味しければいいんじゃない？美味しければいいと思うよ。うん。自分はね、料理するときは別に、順序、最低限の順序は守るけど、別にそれ以外は結構適当だよ。調味料とか全部目分量だし。目分量ですらないから感覚だもん。はい、次。みんな、どこで出会いを見つけるんだろう。どこで出会いを見つける？難しいね。どこなんでしょうか？出会い。ネット？ネットで出会ったらダメか。出会い中になっちゃうな。いい言葉が思いつかないね。こういう時に限って。どこで出会いを見つけるんだろう？道端？いや、そんな簡単に。やっぱ深く言うなら人生で出会いを見つけることかな。それぐらいがいいんじゃないかな。ってことでみんな、人生で出会いを探しましょう。どこだって話だよ、それ。次。次は、生え抜きというのは米の名前としてどう思いますか？生え抜き。何？ハエがないってこと？なんか嫌だな。これは質問箱の方からのあれだね。行き当たりばったりよ。そうだね。ただ誰も構わずね、声かけていくのはちょっと通報されるんで、それは控えてください。それは全くおすすめしません。ハエ抜き。なんか虫みたいな名前だな。なんか嫌だな。どうだろう。あんまり好ましくない。はい、次の質問へ行きたいと思います。次はドラクエと FF どっち派？どっちなんでしょうね。ポケモンです。どっちもまともにやったことがない。ドラクエに関してはビルダーズだし、FF、あれ、12だったかな？ 12R1 やったかなぐらいしかやったことないんで、どっちとも言えない。ドラクエと FF、どっち派？ポケモン。ボケモンになっちゃったわ。ボケてどうせんねん。選択肢にない答えをしていくのが僕です。どうぞよろしく。はい、次。もみじの時期に誰と温泉旅行に行きたいですか？もみじの時期に誰と温泉か。もみじね、よく彼女と行ったりね、京都行ったりしてるんだけどな。温泉は行ったことないな。今度連れて行ったろ。なので皆様ね、好きな人と行ってください。はい、次。次は今までしてきたゲームで一番ムカついたゲームは？一番ムカついたゲーム。
ついたゲームね。なんだろう。なんか DS とかにあったような気がするけど、ねえ、でも全然覚えてねえな。今までしてきたゲームの中でしょ？まあ、そこまでね、ムカついたりすることもないんだよな。あ、あれかな、コールオブデューティかな。やっぱりね、FPS は僕に合わないみたいでね、特に対人戦系のゲームは合わないみたいで、ラグとかがあるとね、撃ったのに相手死んでないとかね、そういうことは多々あることかな。そういうことぐらいじゃないかな。コールオブデューティーで一回、ワールドオブウォーのやつでね、あったんで、それぐらいかな。COD の WW 草生えるってやつですね。コードじゃねえ。うん。まあ、別にね、ゲーム自体は嫌いじゃないんだけどね、スキルさ、ゲームのプレイスキルが圧倒的に開いてるのがね、あんまり好きじゃないんだよね。なのでまあ、早速次の質問へ行こうと思います。好きな人にアピールするのは得意？得意ではないかな。あっちも鈍感だしな。アピールなんてもうしてないよ。うん。一回もしたことないかな。回が違う。段階の回じゃなくて、回す。はい、次の質問。だから、質問箱、その順番やめて。わからないんだ。はい、次。何質問しようとした何質問しようとしたか忘れちゃうときあるよね。今はそれなんだけどさ、思い出したら、ね、思い出したらまた質問してください。それしか言えないわ。忘れちゃったんだったらね、それは仕方ありません。他は、おすすめのどれかは何ですか？どれかというのは、まあ、ポケカとかですね。それしかやってないんだけどね。やるか、ポケかってやつですね。自分はもうそれしかやりません。それ以外やろうとするとね、頭がパンクしますんで、やらないかな。お金もかかるしね。次は、よくいい人ですねって言われるけど、それってその人にとって都合のいい人なんじゃないのって思ってしまう。あなたにとっていい人って何ですか？難しい質問来たね。どんな人都合のいい人とかっていうよりかはね、性格とか態度がいいとかなんじゃないかなと僕は思うんですよ。感じがいいとかね。不愉快に思わない態度とか、あとは礼儀がちゃんとなってる人とかじゃないかなに思わない人など、次の質問は何かな？
小学校の校歌覚えていますか？小学校。6、9年前ぐらいか。覚えてねえや。覚えてません。覚えてってなっちゃった。はい、堂々と覚えてません。うん。高校のやつもすら覚えてないのに。あら？お探しのページは一時的にアクセスできない状態にあるか移動もしくは削除された可能性があります。ふざけるんでない。こういう時は一回消して再起動すると出てくるよね。うん、出てきた。はい、次の質問。思い出せたの？すげえ。すごい記憶力だな。人間関係の基盤って何歳くらいにできるのかな？早い人って10歳とかなんじゃないの？物心ついた時じゃないかな。だから何歳とは一概に言えないんじゃない？物心つく時あたりかな。まあ個人差があるからね。一概に何歳からとかは言えないです。けど、知らないです。うん。はい、牛乳って飲みすぎると太るって本当？うん、それもね、人の体質によると思うんだ。体質によります。よく食べないでも太る人は太るし、全然食べても太らない人は太りません。はい。なので、嘘かどうかはわかりませんよ。人によるものでございます。次の質問をいきたいと思います。次は男女の友情って成り立つと思いますか？また同じ質問来た。成り立つよ。さっきもね、答えたから深くは言いません。ラップはどこのメーカーのものを使う？ラップラップ使わない。そもそも僕の家ラップ使いません。ラップは使わないですね。うん。ないです。はい、ごめんなさいね、答えれないで。ラップよりもね、なんかアルミホイルをよく使ってますね。なぜか。次。次何？猫動画待ってるね、真顔。あ、はいはい、君ね。これ送ってくるの、もうあの人しかいないわ。いずれね。いずれね。うん。うん。いずれ送るよ。うん。送る投稿。うん。どっちか、多分投稿になるんだろうな。いずれ投稿するよ。別にしたくないとかそんなんじゃないんだけどさ。狂気的なものを感じるんだよね、あの子からは。猫に対する。犬派のくせにっていうね。前の恋人、どういう感じの人？前に恋人いません。前の恋人って誰だ？自分はいませんよ。どなたに間違えたんだろう、この人は。
はい、次行きたいと思います。人生積んだなーって思うこと、一日に何回あります？別に積んだなんと思ったことはないかな。積んだなどと思ったこと。あれ？積んだなどと思ったこと、一度としてない。積むも積まないもお主次第。己次第だ。とね、ちょっと渋い声で言ってみました。はい、次の質問いきます。一日の食生活を教えてください。日によって違います。それしか言えないです。一日の食生活。日によって変わるからね。まあでも大体晩ご飯は、めちゃくちゃ食べてる感じかな。晩に山盛り食べてる。なのに体重50キロよ。ひどない？自分の体ほんとひどいと思うんだ。まあいいんだけどね。太らないでいいっていうのは。次。とりあえず、LINE で友達になってくれますかって。誰かによる。本当に誰かによる。知り合いだったらね、別にいいんだけど、なんせ僕のリアルの方のね、ことが結構書いてるんで、LINE は。なので結構そこは厳しいぞ。さあ、残すところあと4ページぐらいかな。思ったよりもだいぶ時間かかってしまっている。あなたを一番理解してくれている人って誰だと思う？誰なんでしょうか？誰が一番理解してくれているのか、むしろ名乗り出てきてください。いや、自分ね、納得してくれてるんかなって思いつつも、やっぱ違うなーっていうのが多いんで、まあ、誰か名乗り出してください。はい、次行きたいと思います。おでんの具で一番好きなのは何ですかと。おでん基本食べないからな。おでんね。厚揚げ厚揚げ。ねおでんってね、寒い時に食べると美味しいって言いますが、僕ってね、あんまり食べれないんだよね。こんにゃくとか大根がね、ダメなんでね、基本的に食べないんだよね。好き嫌い多いって言われるけど、なもん知らん。食べれないもんは食べれないんだ。嫌いな食べ物はありますか？山ほどあるぞ。レバーでしょ。あとはホルモンでしょ。大根でしょ。あとは、簡単に言うとね、ぽいぽい出てこないんだよな。そんなとこかな。
まあ、ちゃんとね、思い出しながら書いてたら色々あるんだけど、それいっぱいいっぱい書いてもねと思って。簡単にしちゃいました。サッカーボールでリフティング何回できる？何回？今やったら何回なんだろうね。最高記録が17回ぐらいなんだよな。じゃあそれにしとこうか。17回と。まあ、別にサッカー好きなわけじゃないからね。運動神経もさほどいいわけでもないし。はい、次。優しさとは何だろう。これは簡単ですね。思いやり。うん。一言で終わっちゃったよ。いいのかな？まあ、優しさとはね、やっぱり人を思いやれるという心なんじゃないかなと思います。そして次。たい焼きは頭と尻尾どちらから食べます？どちらとも当てはまりませんね。僕はお腹から食べます。そう、なぜかというとね、頭から食べると尻尾が硬くて、尻尾から食べると頭からあんが出てくる。だったら真ん中からあん全部吸っちゃえっていう寸法なんです。食べ方としては絶対ダメなんだろうけど。うまいからいいよね。はい、次。外交的ですか？それとも内向的ですか？内向的なんじゃないかな。あんまり、表では、他の人とは、基本的には、関わりたくはないかな。ネットでいいかなって思ってしまう。なので、内向的。で、いいかな。はい、次。次は、最後に動物園に行ったのは何歳の時ですかと。何歳だったかな。14とかなんじゃないかな。14歳の時だったかな、中2の時ね。多分そんぐらいかな。深くは覚えてないんだよね。あれ、答えてない。OK。はい、次。パン派ですか？ご飯派ですか？根っからのご飯派です。ご飯。パンもね、別に食べないわけじゃないんだけど、どちらかといえばね、ご飯食べる。朝はパンだけど。それ以外は基本的にご飯を好む。次。インフルエンザにかかったことはありますかと。ありますね。A 型と B 型両方あるよ。A 型、B 型。じゃないか。B 型じゃなくて新型だ。そう、A 型と新型にはかかったことあります。A 型は辛かったな。本当寒気をどうにかしたかった。とにかくもう暑いのに寒い。寒いのに暑い。何なんだろうね。自律神経が乱れに乱れまくってる感じ。二度と味わいたくない感触だね。敏感肌ってやつ？あれはもう二度と嫌だね。ごめんだわ。
待って。いろいろバグってる。次は、怖い話に影響されやすいですかと。怖い話には別に影響されやすくはないけど、どうなのかな。ホラーが好きだし、別にグロも平気だし、影響されにくいんじゃない？影響されにくい方だと思うな。体調悪い時は良くなる。そうだよね。敏感肌はね、熱とかが、僕の場合39度以上なる時になるみたいで、まあ、基本的にあれは、二度と味わいたくないですね。次。もうそろそろ、終盤に来ましたよ。温泉は好きですかと。温泉か。温泉ね。温泉、天然温泉があるプールには行ったことあるよ。嫌いではない。ないが、別にそこまで好きでもないかな。普通ぐらいかな。行って気持ちいいなって思うぐらいかな。そんな頻繁に行ったりもしないけどさ。次はですね、別れた人と友達に戻ることはできると思いますか？これは難しいね。相手が自分のこと嫌いだったら友達になることは、まあ難しいんじゃないかな。でももともと友達が、友達から付き合って、そこから別れてまた友達に戻ることはできるかということなんでしょうかね。まあできるんじゃないかな。本当にね、その人の、なんでしょう、性格次第だと思うんですよね。なのでその人の、性格だね。性格がまあ良かったらね、戻れるんじゃないかな。です。次。カラコンってしたことありますかと。カラコン、したことあるよ。自然体の緑、なんていうのかな。ヨーロッパ系の人の、ほら、イタリア人とか緑色の目してるじゃないですか。あれ系のものと、単純に、色合いが強い、コスプレとかによく使われてるカラコンは使ったことあるよ。真っ赤なやつと、あとは真っ紫だね。結構怖かったけど。やっぱりね、自然と違う、なんだろう。色の目をすると、なんか違和感があるんだよね。なので、コスプレ用と、普段用、両方あるよ。ただし、どつきではありません。どつきはね、別に目悪くないし、つける必要もないので、普通のにしてます。はい、次。相手にどう思われるかを考えてしまうのですが、どうしたら自分を優先に考えられますかね？そうだね。相
手を思う前に自分のやりたいことをやればいいんじゃないかな。相手のことを思う前に自分のことをすればね、いいと思うんだ。はい、次。次は、間違えた。人生ノリと勢いだと思います？ノリと勢いだけじゃちょっと足りないかな。ノリとね、勢いと、やっぱりね、計画性がないと、ちょっとダメなんじゃないかな。うまくいくものもいかないと思うんだ。ダメだと思います。はい。次の質問へ行きましょう。あれ、言ってくれない。なぜだ。はい。恋人と長続きする秘訣って何なの？適度な距離感なんじゃない？適度なね、相手が嫌がらない、自分も嫌とは思わない、ちょうどいい距離感を保つことなんじゃないかな。それが難しいと言われているんだが、それができればね、まあ長続きはするんじゃないかなと思いますね。うん。はい、次。次行って。行ってよ。はい。人生楽しんだもの勝ちって言うけど、そんなにポジティブに考えられない時もありますよね。仕方ないよね。人なんですから。人間なんですもの。これ質問じゃないよね。そうだね、としか言えないんだけど。まあそういう時はね、どうしようかね。一回すっきりリセットした方がいいんじゃないかな。気持ちをね。気持ちをすっきりさせましょう。はい。次は、最後にディズニーランドへ行きました？いつディズニーランドに行きましたかという質問です。ランドには行ったことないです。C なら、十何年前だ？ 13 年前に行ったことあるよ。13年前、行ったことある。うん。まあ、7歳の時に行ってもね、全然わかんないんですが、もう一回行きたいんだよね。C とランドどっちも。はい、次の質問。最近何してるの？最近、ダミーを謳歌してます。って言ったら怒られるんで、ゲーム実況してます。はい。ゲーム実況を最近ね、やっております。あれ。はい、そして最後の質問。これはね、僕読めないです。なんて読むんですかね、これは。変なとこ行った。虫だっていうことはわかるんだけど、なんじゃこの漢字は。
左に虫編があり、右上に彩りの漢字があり、その下に心。と、虫編にまた、これ、なんだっけな、卒業の卒ではなく、確率の率だ。なんて読むんだ、これは。待って。これなんて読むんだ、普通に。虫でしょ？虫、彩りのあれがないやつ。なんて読むんだ。手で書きたいな、これ。どうやって書くんだ？さあ、どうしよっか。彩りではわけではないんだけど。なんて読むの？この漢字って。はい。わかっちゃったわ。スーさん、ごめんなさい。わかっちゃった。読めるか、こんなもん。なんでわざわざそれを漢字で書いて送ってきたいんや？ちょっと悪意を感じるぞ、この質問に。ですね、これです。この漢字、読めますかこれ。普通わかんないよ。もう本当調べないとね、自分わかんないよ、これ。だから読み方、あれなんだよね。秋とかによく泣いてるあれ。はい、ツイッターの方にね、答えを載せました。まあ、言わない理由もないんだけど、いやー、これを送った人ね、一人心当たりあるんだけど、まあ言っちゃうと、まあこれの意味がなくなっちゃうんでね。まあそれはいいんですが、虫嫌いな人にこれを送るのはどうかと思う。ちょっと性格のあれを疑うわ。人間性を疑う。はい、ということでね、質問箱に押し寄せられた質問全部、はい、回答終わりましたね。すべての質問に答えました。次はトピックの質問に答えてみようだって。他になんか質問はありますでしょうか？本当に何でもいいんでね、11時半くらいまでかな、やろうかなと思っております。あんまりね、時間取らせるのもね、悪いと思うので、まあ、それぐらいで一回終わらせようと思います。まあ、その間に質問箱の、人気の質問をね、答えていこうかなと思います。ゲームソフトを買うとき、カードリッジとダウンロードどっち？これはね、カードリッジとか CD の方だね。挿入するタイプですね。ダウンロードだと、その本体自体の容量に限界があるので、
あんまり好きじゃないんですよね。なので、カードリッジ式、まあ、要は挿入式と呼ばれているものを好んで買います。挿入式。カタカタ、カタカナではなくわざわざカタカタで書けやって。まあ、そうだよね。まあ、知ってる人はね、誰しもが知ってる言葉なんではありますが、なぜわざわざそれを漢字に書こうとしたのかがちょっとね、疑問だわ。ふんふん。他なんか質問あるかな？スマホのゲームでおすすめはありますか？スマホはね、スマホアプリやらないからな。でも、個人的にやった中で一番おすすめは、トーラムですね。当て字なんかね。まあそうだよね。昔の人の読み方なんでしょうね。うん。知ってるとしか読みが出てこないって。どうやったらあれ読めるんだろうね。そのスマホゲームでおすすめはありませんかということなんですが、トーラムオンラインですね。RPG なんですが、まあ、個人的には一番好きだったゲームですね。打ち間違えたんかい。わざとカタカタってやったかと思ったよ。次なんかあるかな。今まで人生でやってきた、見たゲームで一番心に残った名言をどうぞ。名言か。名言ね。名言か。なんかパッと言われて出てくるものがないんだよね。他探そう。なんか変なとこ飛んじゃったよ。他なんかあるかな。えーっと、なんだろうね。あんまり、ないな。トピックを見よう。今一番ハマっているゲームはノエルとモンハン、一番ではないが、ノエルとモンハンとかだね。飛逆のノエルと、モンハンアイスボンだね。やっぱりそれらはね、ずっとやっちゃうね。はい、次、ゲーセンに行った時、何する？ゲーセンね。ゲーセンをとりあえず、ドラム式洗濯機と呼ばれているマイマイをやりますね。マイマイをやってから、クレーンゲームに行きます。そう、
クレーンゲームでね、取れるときはすごい楽しいんだよね。次。ゲームをするときに好きで飲んでいる飲み物は？好きで飲んでいる飲み物、麦茶？麦茶とかかな？麦茶。初めて遊んだゲームは何でしたか？初めてやったゲーム。記憶にね、覚えてるのが DS の僕らの太陽なんだよね。僕らってなんだ？僕らだよ、僕らの太陽。太陽の光に向かってね、手を差し伸べて、太陽っていうやつ。結局クリアする前にね、他の人に取られちゃったからね。できなかったんだけど。ローラムオンラインググったらサービス始まってすぐやめたやつだった。あららら。あれね、奥が深いからね、できることがいっぱいありすぎて。自分は少なくとも2年はずっとやってたね。ただ敵がそろそろソロで倒すのが難しくなってきたから、やめちゃった。他なんか合うかな？ゲームの中に入れるとしたらどの世界に行く？どの世界か。ゲームか。発売とかはされてないゲームでいいのであれば、ユナイタルリングだね。今読んでる小説の中のゲームなんだけど、あれをすごくやりたくて仕方がないんだよね。ファンタジーもあれば、近代チックなものもあるし、何よりもね、全部自分の手でちゃんと作れるっていうのがあるので、あれすっごいやりたいんだよね。なんか、ドクターストーン的な感じにできてしまうんで、あれすごいやりたい。ただできるのは無理かな。なんせね、空想上のゲームなんですから。調べても多分出てこないんじゃないかな、今。ユナイタルリングって。ユナイタルリング。やっぱ小説の方のあれが出て引っかかるんで、ゲーム自体は出てこないね。まあ、詳細を言いますと、ザ・シードプログラムで構築された全ての VRMMO が融合した新世界で過酷なサバイバル MMO なんだよね。すごくやりたい。まあ、質問もね、終わりましたし、今日はこれぐらいで一回終わりにしたいと思います。なので、最後までご視聴くださりありがとうございました。また来月もね、一回やろうかと思いますので、その時もぜひよろしくお願いいたします。それではまた、次のライブ動画へ、会いましょう。では、